どうもどうぞ、プラビットのタセと、はい、どうも、大丈夫です。ということで、今回は、田舎で起きた怖い話をやっていきたいと思います。はい、田舎限定なんですか？まあ、田舎というのはですね、はい、人気もないですし、怖いね。まあ、都会のように、ビルがないから、光もないわけですよ。確かに、街灯もね、少ないよね、絶対。後ろから俺、こうされるの見える。誰それ？いや、後ろから、わかるでしょ、わかるでしょ。おっぱいな。そう。そういうイメージがあるけど、痴漢とかがね。まあ、そういうのもそうなんですけど、はい、今回は田舎限定の実際に起きた怖い話です。では、行きましょう。やっぱり、今回も喉の調子悪くて。あ、悪いです。はい。声出るか分かりません。はい、聞き抜かったらすいません。では、一つ目。サトウキビ畑のおばあさん。私の幼い頃の話です。怖い。俺たち丸来ちゃった。怖い。サスケ君。見すぎだし。住人の生みの親。ちょっと、オロチマルで今回行かせて。やめ、聞きづらい。私の幼い頃の話です。私が小学校低学年の頃、私は毎晩同じ夢を見ていました。沖縄の田舎に住んでいる私はサトウキビ畑に囲まれた場所で育ちました。夢の中で私は伝統的な沖縄の瓦の家に住んでいました。家の周りはサトウキビ畑に囲まれており、その畑の中でセミ捕りをしたりかくれんぼをして遊ぶという夢でした。かくれんぼをして遊んでいると迷子になり、私の背よりも高いサトウキビをかき分け、友達の名前を呼びながら探し歩く、そんなことを繰り返す夢です。そしてサトウキビのざわざわ揺れる音以外は何も聞こえないということに少し不安を抱きながら畑の中を進んでいきました。すると後ろからガサガサ音がします。振り返ると恐ろしい形相をしたおばあさんが鎌を持ち、私めがけて追いかけてきます。怖くなった私は夢中で逃げて、おばあさんに追いつかれないようにして畑の陰に隠れました。おばあさんに見つからないように息を殺しながら必死に隠れていました。そしておばあさんがいなくなったとほっとした瞬間、後ろを振り向くと恐ろしい顔で鎌を振り下ろすおばあさんに殺されそうになるところで必ず目を覚ますという夢でした。あまりの恐怖に毎晩うなされ、泣きながら姉を起こすことを毎日繰り返していました。あまりの怖さにある日、神様にお祈りしてから眠ることにしました。そのおかげで夢を見なくなり、ほっとして徐々に夢を忘れて過ごしていましたが、お祈りは毎日欠かさずにしていました。それから4年後、私の祖母の家を訪ねました。そこへお客さんがいらして、振り返ると、なんと夢で見たおばあさんでした。だから、これわかる？夢の中で、知らないおばあさんに追い回される夢ってのを毎晩見てて怖いなと思って祈るようになったら亡くなったんだけど、それは知らないおばあさんじゃなくて実在するおばあさんだったってことなの。祖母の知り合いのおばあさん。そう、だから本当に存在するから起きるかもねというか、なんていうのさあ、ちょっと俺はあんまお腹空いてる時にさ、あんまお祈りとかしてほしくなかったわ。なんで？お祈りさん食べたくなっちゃった。関係ないじゃん。お祈りさん、お祈りさん。でこれマジで怖ない？って夢で毎晩見て怖いって思ってた人が目の前に実際現れるの。実際はきついよ。マジであったらそれが多分、見てた夢っていうのは、祖母が亡くなってるわけでしょ。いや死んでないです。じゃあ次の話でいく。あんたさ、祖母とか言わないでよ。鳥そぼろ丼とか。ねえ、どんだけ払えてんの。金ないんか。続きまして、元彼の幽霊。昔やってたカラオケ店のバイト先の先輩の話です。先輩は見た感じスラッとしたモデルみたいな体型の綺麗な女性でした。その先輩が私に生き霊っていると思う？と聞いてきました。私は特に何も考えずに、いないんじゃないですか？と言ったら、先輩は私も生き霊なんて信じてなかったけど、最近生き霊って本当にいるんだなって思うような体験をしちゃって、と話し始めました。先輩には以前すごい大好きな彼氏がいたそうです。だけどその彼氏が仕事で引っ越すことになり、遠距離になるから別れようと言って別れることになったそうです。その元彼がお盆で地元に帰省していたらしく、久しぶりにご飯でも食べないかと連絡が来たので一緒にご飯をしたそうです。ご飯を食べながら元彼に近況を聞いたら、それがあっちに行ってから事故に遭ったり骨折したり何もかもがうまくいかなくてさ、と本当にいいことが何一つなく、だからユタに見てもらったんだ
と先輩に話したそうです。ユタというのは沖縄の霊媒師のことを言います。そしたらユタに女性の生き霊がついてるって言われたんだと元彼は言ったそうです。その時先輩はその生き霊私のことだと思ったそうです。なぜなら先輩は元彼と別れた後朝も昼も夜もずっと元彼のことを死ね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 と思っていたからと私に言いました。怖いよね、生き霊って本当にいるんだよと私に言っていましたが、そこまで憎んでいる人と普通にランチに行っておしゃべりして帰ってくることのできる先輩の方が怖いと思いました。怖っ。これはどういうことなのかな、その遠距離になることによって別れなきゃいけないっていう選択を私にさせた元彼のことがもう嫌いでしょうがなかったってことなのかな。その浮気とかされたなら、うん、そうそうそう、愛情がもうクルッと変わって憎しみに変わってしまった。だったら行けばいいじゃん、こいつもなんかかっこいいじゃん、熱いでしょ。怖っ、死ねってやばいね。青春しなきゃ、そこバイトしてるんだったら行けばいいじゃん。熱いなお前。バイトリーダーみたいなやついたな店長だよ、ね、俺も言われてた店長に、田口君君はこんなとこにいていい人じゃない、早く頑張って売れなさいって。そっくりだったよトーン。続きまして、小さな女の子からのメッセージ。よく心霊体験で小さいおじさんが隠れていたとか話しかけてきたという話をテレビで見ていて、私も会ってみたいなと思っていました。我が家では父親を除き全員に霊感があります。私の弟は幽体離脱が得意で時々好きなところに遊びに行っていたそうです。その弟が帰省した時に、小さいおじさん見たいなぁと何気なく言ったら、俺見たことあるよと言い出したんです。以前住んでいた菓子屋で私もいろいろ見たことはありましたが、小さいおじさんは見たことがないと言うと、俺の小さい時は小さい兵隊さんがいたと。何でも学習机で勉強をしていたら教科書の下から出てきて窓にへばりついていたそうです。そんな話をしてからおよそ10年後、私は小さいおじさんへの憧れも薄まっていた頃です。深夜トイレに起きた私、2階の部屋から廊下を通り1階のトイレに行こうと階段の電気のスイッチを入れました。階段を降りようとして下を向くと何かが散らばっていました。こんなところに何か置かれていたかなと思ってその辺りを振り返ってみると、10センチから15センチくらいの女の子がいたんです。赤い着物を着て髪の毛も綺麗に結ってありました。散らばっていたのは色とりどりの折り紙で何かを一生懸命に折っていたようでした。私は驚いて黙って見つめていると、その女の子は何でもないよ何でもないよと慌てて折り紙を片付けていました。私は夢でも見ているのかと思ってそのままトイレに向かいました。しかしトイレですっかり目が覚めてしまった私は、さっきの女の子は夢じゃないと確信して急いで戻りましたが、女の子も折り紙もありませんでした。小さいおじさんが何か言葉を言ったならそれは私へのメッセージというのを聞いていたので、女の子が言った何でもないよは私へのメッセージだったのかも知れません。だからさ、怖いとかっていう話じゃなくて、まあこう体験ですよね。でこれはもう確実に夢じゃなかったっていうことをこの方は言いたいんですよ。あ、着物の小さい女の子、はい、和製アリエッティ、あ、和製エッティだ。でもなんかこれメッセージがあるんですか。ヒントとしてはさっき言ったその着物、そして折り紙、そして何でもないよ。何でもないよって可愛いですね。でもその何でもないよ何でもないよって告白したわけでしょ。おすげー可愛いな。可愛いな、確かに、うん、確かに会ってみたい。そぎ立ち案件ですね、それ。なんかなんで勃起してんちっちゃいことあるんだ。チンコそぎ立ち案件ですよ。いや、10センチから15センチぐらいなんやから自分の小さい時と変わ最後の話ちょっと分かるよっていう方いたら、なんていうのかな、僕らもやったりしたじゃん、その夢占いとか、うん、だからその何かが起きるには理由があると、ああ、そうかそうか、それをもし知ってる方がいたらコメント欄に書いて、その皆さんで盛り上がってください。僕らもね、ちょっとそれ見て3人で盛り上がろう。意外と物知りいるからね。そうなんです。ユタもいるかもしれないから。はい、ユタ、ああ、ユタね。はい、いるかもしれない。素敵になってたの。いや、ユタって何。その占い師らしいです、沖縄の。誰、小学生の革命 YouTuber じゃないユタも。ということで、ユタボも見ていたらコメントください。では次回の動画でお会いしましょう。さようなら。まあなんかやっぱ家庭的なものの方がいいなって思ったんですよね。はい、だからチャーハンです。ほら。え、鼻くその時や。誰も見たことがない料理番組が始まる。めちゃくちゃもううまいんで、塩はもういらないです。普段の夜の成果がちょっと。やめ、あれがたまんのそうだよ。料理が好きなやつ対。
料理をしたことがないやつ。究極のバトルが今始まる。新番組ノンラビキッチン、今週日曜20時よりスタート。チャンネル登録は概要欄から。ちょ、嬉しい。泣けるな泣けるわ。